OK です。はい。またこっちで行った。大丈夫と思いますよ。これバッテリーが入ってるんで、なるほど。いつでも帰れるようにしてます。YouTuber 続いてるんですね。こっちが消えればこっちを作動さす感じで。なるほど。ちょっと YouTuber デビューしようかなと。楽しみに待ってます。巻き上げるとき、魚がかかって巻き上げるときは、全開で巻くんじゃなくて、真ん中ぐらいで。真ん中ぐらい縛りでも俺、手巻きここで電動で巻くときね。巻くときってこれで巻くの？これで巻く。速い巻きは、速いけど力が弱い。はい、なるほど。低速ほど力が巻く。要は、弱く押せばってこと？そう。弱くっていうか、レバーでこうで上手に。このレバーを真ん中ぐらいにしてあげたら、なるほど。で、下ろすときはこの状態でやっぱりこれを下ろしたらいい。フリーにした状態で落とす。なるほど。このボタン何？調整するときそれはもうやってくれた。考えて。オッケー。あるんですけどね。これやったらホッピングしながらするんやったらこれがええし。また買うとき勉強するわ。かかったらアジの付け方と教えるんで、水の中に入った状態でやった方がいいですけど、岩手なので、花竹のやり方と餌のあるうちはね、一本掛けの方がええと思いますよ。12以上ね、それに85鉛ね。僕はもうこの中に入れて硬いのあるんですよ。硬いところ貫通させて上顎上に向けて。なるほど。オッケー。で、ちょっと落としたりで、レバードラッグ調整はきちっとしとってくださいね。魚食うてからドラッグ調整しろよなんて絶対取れませんよ。そこの方におるんで、そこから1メーターぐらいのところで魚の勢いは重りに負けると37メーターこれぐらいでずっと置いとく。そしたらつけるんがめんどいよね。大体麻酔位置はね、着底から2メーターぐらい上でね。間違えた。めちゃくちゃめんどいなこれ。こじ開けないから。俺さっき触らんように外したんが無意味やな。うわいった。オッケー。はいどうぞ。アジが傷まないようにゆっくり上げてください。もう上げてって。上げてって。何を？移動中はね、アジを水の中へちゃんと入れてね、殺さないようにね。
薄いマークにやったけど赤いよ。ほうほうほう。おお。でっか。でっけえな。本当。どうぞ67。もう一人壊しとけんね。絡んだ。
くり上げといてください。まあまああるやん。え？ちょっと。どないしたらいいの？もしもし。これなんか引っかかってるのなんかな。バッチリのナブラの中に入ったわけだな。今ここに行かんないけどね、これ。金曜まではこれできょったんやけどな。電池持たへんから2台交代よ。これは7万ぐらいついてるな。これ2台で1台2台で1万円ちょっと。こんな重たいんやね。これずっといいです。はい。70m。こんなに来るんや。マジか。これ。ゆっくり合わせていけた。はい。オッケー。59。ああ、ゆっくり。こんなんくの。ゆっくり。あと何メートル35。17の速さで看板のこれで。もうそのスピードでいきましょう。そうですね。まあでも510万件、めちゃくちゃ出たないかもしれないね。ほんま。多分カバンと。いや、多分俺が大手さんの大事やと思うけど、大したことないんかもわかんない。これすげえな。これで何件ね。うん。まあ僕が釣った先ぐらいだと。壊せない人みんな上げといてください。10。はい。